はい、どうも皆さん、こんにちは。マリノスをこよなく愛する男、シンです。出血が止まりました。あ、い DJ け、と。そう。24時間かかって止まりました。あ、よかった。入っていいよーって言うの。いや、交代して、じゃないの。聞いてたぐらいで交代すんな。あ、すっごい厳しい審判。待ってまだ一滴出てるよーって。ってもういいじゃん。ということでね、DJ とも無事出血が止まったということで、収録を再開しているわけですが、本日もですね、朝一で。収録をしておりまして、引き続き本日も今シーズンのですねオフの移籍のおさらいまとめをですね行っていければと思います。今3回移籍のおさらいを行っているんですけれども、再生回数はやはりですね、私たちマリノストークチャンネルなので伸び悩んではいるんですけれども、今シーズンはどんどんマリノスサポーター以外の方々にも発信していかなければいけないという目標をですね持ってやっておりますので、再生回数低くてもいったところを続けていければと思っておりますので、よろしくお願いします。その原因に当たってない、遅いという、今週 J リーグが開幕するのに。そうですね、今週 J リーグが開幕するのに今更何をやってるんだお前らはっていう風に思ってる方もいると思います。それはご容赦ください。でもそんなことどうでもいいんですけれども、2024年スカッとまとめ続きですね、本日初回はですね名古屋グランパスからやっていければと思っております。名古屋グランパス監督長谷健監督、引き続き長谷川健太監督ですね。で、予想フォーメーション3-4-2-1で、ゴールキーパーナンゲラック、センターバック野上選手、ハ・チャンレ選手、川面選手、米本選手、稲垣選手、久保選手、泉選手、森島選手、山岸選手、キャスパー・ユンカーで、この予想スタメンの中での新加入選手はハ・チャンレ選手、これはプハン、なんて読むんでしたっけ、これプハンスティーラーズ、プハンスティーラーズからハ・チャンレ選手が加入、そして山岸優也選手福岡、アビスパ福岡から加入で、キャスパー・ユンカー選手が浦和から完全移籍。 DJ トムさん、これどうですか、見ていただいて、この、新加入選手とまずスタメン、予想スタメン、おそらくあれっすよね、ディフェンスがそもそも数がいないんで、はい、ディフェンス誰取るんだろうなと思ったら、このハ・チャンレ選手が獲得して、ハッチャンネ選手と、あとミクニ・ケネディ・エブス選手も福岡から獲得してますね。 あれですね、中谷選手と藤原選手が抜かれちゃったの、あと丸山選手も抜かれましたので、そしたら格がいなくなっちゃった感じ。そうですね、藤井春也選手、森下選手、中谷選手、丸山選手、まあ、この以前主力でがっつりスタメンで出ていた4選手が抜かれた、アウトしたというところで、まあ、ここでミクニケレディエブス選手、ハッチャンネ選手、そして、まあ、山中選手だったりとかも取りまして、補強をしっかりとしてきた。このやっぱ赤選手だったりとか、ミクニ・ケネディ・エブス選手、まあ、こういったところの補強は非常にいいとは思うんですけれども、センターバックの戦力ダウンっていうところはちょっとこれ否めない、名古屋グランパスは。まあそうですね、今これハーチャンレ選手のキャリアを見ると、大卒から K リーグに20試合ぐらい出てっていうと、そこそこいいよ、良さげな選手っぽいです。あ、本当ですか。韓国も結構大卒から活躍する選手多いです。そうですね、日本に置き換えてもすごい選手なんじゃないかっていうところ、名古屋は10億ウォン、約1億1000万近い契約解除金の満額を支払うみたいな感じが書いてある。あ、結構高い金額支払ったんですね。そうじゃないですか、格で。1億払ったっていうことはかなりの金額だと思うので、それだけの期待をして獲得した選手ということは、今シーズンどれだけやってくれるのか、そういったところは楽しみに見ていきたいと思うけども、あとは他のメンツですね、新加入選手、注目としてはパトリック選手が京都から。パトリックはね、あれが取れなかったじゃないですか、名古屋。チアゴ・サンタナとか。ああ、チアゴ・サンタナ。外国人選手取ろうとしてたところに、パトリックがおそらく、あれ満了になってます、今日。どうなんですかね、満了かどうかはちょっとわからないんですけれども、パトリック選手、間違いなく、まあ、チアゴ・サンタナ選手をファーストチョイスとして名古屋は狙っていたと思うので、まあ、それを浦和に取られてしまった、まあ、その代替としてパトリックを取ったのではないかと、まあ、推測ができると思うんですけども。長谷川健太監督、ガンバのね、時にパトリックやってますから。ガンバ3冠でしたっけ。ガンバ3冠、パトリックもいましたからね。まあこういったところで名古屋グランパスも今シーズンも戦力は盤石で、まず臨んでくると思いますし、椎橋選手とか柏から取っていたりとか、中山選手も清水から取ってますね。ディフェンスから前の選手はいい選手が結構いますよ、ね、結構いい選手がいるので、まあどうなるかっていうところではあるんですけれども、ここはちょっと侮れないところではありますので、名古屋グランパスのシーズンもどうなっていくのか引き続き見ていければと思いますので、よろしくお願いします。そしたらちょっと次へ行きます。どこですか。次は京都サンガですね。京都サンガの補強はどうなんですか。誰が。京都サンガは監督引き続き長期寿監督で、予想フォーメーションとしては4-1-2-3で、ゴールキーパークソンユン札幌から取ったんですね。クソンユン、浅田選手で、鈴木選手清水から加入、福田選手、佐藤選手、金子選手、川崎選手、松田選手、豊川選手、原太一選手、トゥーリオ、福
トゥーリオ取ったトゥーリオ取ったえトゥーリオ復帰よとえお前足つるぐらいだったらもう出てきてやった男になめよもう俺らボロボロの集団だよっていう感じでそのトゥーリオではないそのトゥーリオではないみたいですスタメン予想見てみるとクソンヨン選手、札幌が立ち鈴木選手、清水から取ったのこれ結構でかいんじゃない？はあ、まあまたあの超キジェチルドルあ、そうなんですかベルマールだったじゃん。あ、鈴木選手どうだったの？鈴木トイチあ、トイチじゃなくて鈴木ごめんなさい、吉野選手です、大分あ、鈴木トイ選手は超キジェですけど鈴木吉野選手、あれですねエスパルスから取ったんですねそうですね、エスパルスから取ったのでこの選手の加入っていうのは非常にでかいと思いますし鈴木トイ選手も、あ、そっかロザンヌから復帰したんすね、あの京都サンガに。そうっすね、あのあとは、あとレッツから宮本。レッツから宮本選手取っていたりとか、あとはレッツからまた井上選手っていうのも取ってますね。井上選手。あ、ごめんなさい、あの井上選手アウト。あー、まあそこで補強したんすね、鈴木よしのり選手を。そうですね、鈴木よしのり選手を補強しているのと、あと、まあ、FC 東京から塚川選手も取ってますね。まあ、いますね、8番なんで結構期待されてるんで、結構これ、まあ、京都も盤石な補強をしてきてますかね、これは。そうですね、あとは前線、これ、フォワードは、まあ、原太一選手が残って、はい、まあ、この新外国人、トゥーリオに期待して。トゥーリオにそうですね、期待して、まあ、豊川選手もいい選手ですし、松田選手も長期でチルドレンで、川崎選手も日本代表入ったりしましたもんね。そうですね、あと安西優斗選手、はい、今年高卒で、ああ、尚志高校から加入して、安西優斗選手もあの非常に大ですし、ドリブルがすごいキレキレだったので、言いました。ドリブラーであればね、まあ、多少ちょっとフィジカルで劣ってる、スペースがあれば。そうですね、スペースがあれば何とかしてくれますし、まあ、高卒からどれだけできるのかっていうところは非常に注目ですね。アウトはそうですね、パトリックだったりとか木下康介選手も、ね、柏に行って結構、まあ、そんなにアウトもないのかな、痛いアウトはないですね。なんかでもあの京都さんが通な人が言って左ウイング攻撃のアクセントは安西、左ウイングを補強しなかった理由が見えました。プロのスピードにはもう慣れましたけど、感速い以上にうまさとしなやかさを感じましたっていうね、結構もうこれ出てくるじゃない、試合にも。あ、左ウイング補強しなかった理由としてこの安西優斗選手を左ウイングとして考えてもいうのこあのコメントとかもあったりするので、そこじゃ安西優斗選手今シーズンは期待してちょっと見てみる。複数の J リーグクラブや欧州クラブも関心を寄せていた、欧州からも注目されてたような逸材なんです。そして内定会見では尚志高校の中村監督、このあと各世代の日本代表やフル代表に入れる選手だと思って、そうですね、それはまあ長期体制で生きる可能性がありますので、そう今シーズンをちょっと見ていければと思いますのでよろしくお願いいたします。で続きまして、2024年スカッドまとめ、アビスパ福岡ですね。アビスパ福岡どうなりますかね。長谷部監督体制結構長いんじゃないですか、長谷部監督になって。長いですし、なんと言っても山岸選手とルキアン選手を取られてしまった。そうですね、アウトとしてはミクニケネディエブス選手も取られてます、井出口選手も取られて山岸選手、ルキアン選手取られてますので、結構この4選手のアウトは痛いんじゃないですか。フォワードはもう本当にギリギリでね、コールセンターからナシム・ベンカリファ選手コールセンターからナシム・ベンカリファ、だナシム・ベンカリファ飛び込んだギリギリだよ。いや、めっちゃコールかけるやん、誰にコールかけてるんですか。だからね、ナシム・ベンカリファ選手の移籍劇がこれ本当ドタバタだっといて。あ、そうなんですね。いや、でもルキアン選手の代替としてもナシム・ベンカリファ選手とか全然遜色ないと思いますけどね、僕的に。そうですね、むしろそこは良かったですけど、ダブルでいたら越したことなかったね。ダブルでいたら越したことはなかったですけれども、あとでも山岸選手のね、補強、替えの補強として岩崎選手獲得してますからね。岩崎選手は今シーズンの結構目玉でしたからね。今シーズンの目玉の選手はアビスパ福岡が獲得してきた理由としては、岩崎選手も自身でですね、絶対に試合に出たいと思うので、山岸選手が抜けた穴っていうところを自分がしっかりと補完していくんだっていうような気持ちで加入したのかもしれないですね。岩崎選手これ登録フォワードですけど、おそらくワイドですかね、ウィングバックとかウィングサイドバック、ね、ウィングバックもできますもんね。
だから結構本職のセンターフォワードっていうと、まあ本当レジェンドジョーゴ選手、まああとウェリントン、まあベンカリファ、まあ佐藤亮我選手は怪我から今シーズン復帰してもらえればそこそこメンツはいるんじゃないか。ツートップで、あとこの鶴野選手って若手の子も面白い。はい、まあこういったね面々がアビスパ福岡揃っておりますので、ここはちょっとどうなっていくのか楽しみです。今野選手の残留も結構大きかったんじゃないですか。目玉でしたよねこの選手。そうですね、欲しいクラブあったんじゃないですか。もう今年どれだけ長谷部監督のこの拍手が見れるか。長谷部監督がね毎試合イヤホンしてますもんねめちゃくちゃするよ。いやいやいや、それはあの観客、あのテレビ閲覧、わーわーわーじゃないの。わーって言わないでしょ、長谷部が。長谷部がわーって言わないわーわーわー、クロちゃん出てない。痛いとか言わないよ、長谷部が。痛い痛い。そんなこと言わないね、長谷部監督。まあ、そういったところでアビスパ福岡はこの辺で、で次にですね行ければと思うんですけれども、続きまして私たちも注目をしております、まあ、ガンバ大阪ましたね。こちらのスカッとまとめ見ていければと思います。監督ですね、ダニエル・ポヤトス監督で、予想フォーメーションとしては 4-3-3、 ゴールキーパーはまあスタメンは市森選手ですかね。市森選手、まあ、三浦選手、中谷選手、名古屋から加入ハンダリク選手、黒川選手、ネタラビー選手で、山田浩太選手、柏から加入で、ダワン選手、ファン・アラーノ選手、宇佐美選手、イッサム・ジェバリ選手、まあこういったスターメン予想に千葉くんはなっているわけれども、この中新加入選手、中谷選手、山田浩太選手で、一森選手がマリノスから復帰とガンバ大阪になっているんですけれども、ベンチも松田陸選手がいたりとか、鈴木徳馬選手いたりとか、岸本武選手とかも加入した。いや結構いい選手取りましたよね。ポヤトサッカーってなんかパスサッカーだみたいに言われてますけど、ハードワークできる選手が何人補強されたなってイメージ で、ガンバは厄介になりそうな存在です。そうですね、ガンバは厄介になりそうな存在ですし、かなり補強してますね。プレシーズンマッチで広島とやって、はい、シーズンマッチで勝ってますからね。そうですね、勝ってますし、まあ、侮れない、広島に勝ったっていうのはすごいなと思いますし、アウェーでしたしね。でこれ補強を見ると、目玉候補の補強をことごとくガンバが取っていってるようなイメージですね。これ山下亮也選手、横浜 FC から獲得してますし、あの中野真也選手オスから獲得してます。どうですかこのあたり、相当層厚いです。いや層厚いですし、なんと言ってもコーチ陣遠藤康人がそうですね、入閣したっていうのはガンバ大阪としては非常に大きいと思いますが、ただまあ、センターバックはそうか、中谷選手を獲得したのか。でもディフェンスに関してはそこまで、あの補強結構してるんだな。サカ選手とかも大分から取ってるんですけど、いい選手。サカ選手はそんなに上背がないんですけど、あの身体能力がありますよね。そうですよね、身体能力がこれだけの選手を獲得しているのは、まあ、J リーグ、まあ、ACL とかもないので2チーム分の戦力をもうこれ ACL ないのか、兼ね備えてると言っても過言じゃないんじゃないですか。そうですね、これだけレギュラー争いが熾烈ですよ。レギュラー争いめちゃくちゃ熾烈ですよね。このウィングの部分とかも、ね、ファーラーの宇佐美出れるのかな、山下亮也選手わからないですよ。レギュラー争いがもう本当に熾烈で、本当熾烈ですよね。これ鈴木徳馬選手とかもめちゃくちゃいい選手だから、ね、山田浩太選手のところとかにもしかしたら去年ガンバで出てた選手、それこそ東口選手も一森選手のレギュラー争いになりますし、宇佐美選手も出場機会が得られるかは分からないですし、はい、この左サイドバックの黒川選手もほぼほぼ去年出たじゃないですか、左サイドバックで。そうですね。でもこの法政大学から来るこの今野勇樹選手、パリオリンピック世代の左サイドバックで、アンダー22とかも代表、なんか代表歴にも書いてありますし、はい、三菱洋和からずっと高校まで三菱洋和で、法政大学から加入して相当やっていくんです。まあ、この辺のスタメン争いというところも楽しみですし、あとメッシの選手もいるのか、松田陸選手もいます。あ、松田陸選手もいるし、まあ、唐山選手とかもいい選手ですもんね。松田陸選手のなんかざわつきがなかったっていう、まあ、遺跡があんまりなかったっていう、ね、はい、嫁さんがみたいな、嫁さんがいろいろ介入してきてたみたいですけども、まあ、その辺はねどうでもいいんですけれども、でアウトを見ると、まあ、谷晃生選手がアウトだったりとか、あとは目玉だった山本選手ですかね、山本幸選手川崎フロンターレに行っていたりとかで、まあ、鈴木武蔵選手アウトになってますね。メインどころでいくとこの辺ですか、アウトでちょっと痛かったっていう。遠藤選手がコーチとして入ってきて、
てっきり山本裕貴選手いるの、はい、いるのかなっていうのを思ったんです。移籍しちゃいましたね。これだけ層が厚いとね、もうフロンターレの方がもしかしたら可能性があるんじゃないかという判断に至ったのかもしれないんですけれども、まあ、こういったところでガンバもですね、かなり、相当な厚い戦力を揃えてきておりますので、今シーズンも侮れないですし、なんといっても一森純選手、マリノスであれだけ輝かしいキャリアを残してガンバに復帰したので、まあ、ガンバでもですね、選手誤信として東口選手に負けずに、マリサポとしてはスタメン張っていく姿でいきたいので、引き続き、一森選手は応援していきたいと思います。山田コード選手。山田コード選手も応援していきます。まあ、生粋のね、マリノス育ちの山田コード選手、しっかりと応援していきますので、よろしくお願いします。で、ガンバ大阪はこの辺で、続きまして、サンフレッチェ、広島のですね、2024年スカッとまとめ見ていければと思っております。また監督ですね、スキッピ監督、引き続きサンフレッチェ広島を率いていくわけですけれども、予想フォーメーションとしては 3-4-2-1 ですね。まあ、大迫選手、荒木選手、佐々木翔選手、塩谷選手。まあ、この辺はまあ盤石ですね。で、野津田選手、河村選手、中野選手、東選手、加藤選手、三田選手、大橋選手。で、まあこれスタメン見ると基本的にはもう今までいたサンフレッチェの面々が揃っておりますが、フォワードですね。この大橋選手、湘南ベルマーレから加入。大橋選手の加入というのは非常に大きいんじゃないですか、広島にとっては。大橋選手もそうです。岩崎選手と並んで本当に今年の目玉でした。そうですよね、目玉候補だったので、ここの争奪戦を制したのがサンフレッチェ広島だったと。で、まあ、このメンツ見ると基本的には現有戦力の維持っていうところにサンフレッチェ広島は留めたっていうような印象で、いやーとどめましたし、本当にラストピースで、ベン・カリファいなくなって、みんな結果いなくなりましたけどね、誰も大橋選手とかも補強できてなかったら、またちょっと得点の部分は不安です。そうですよね、得点の部分は不安ですし、大橋選手とそのベン・カリファ選手だと全くね、プレースタイルが違うので、そこがどう出るのかっていうような感じですよね。あとはこの、期限付きで戻してる小原選手。はい、この選手も、去年、水戸で40試合で6点取ってますし、その前も22年愛媛で30試合で4点取ってますし、結構実績を積んでもう帰ってきたんで、もうあサンフレ、キスのサンフレ育ちみたいな感じですか。いや、この子清和学園高校から東海学園大学行って愛媛なんで、この子清和学園でなんで結構テクニック感じ。ああ、清和学園でなテクニシャンで、まあ、J2 でしっかりと実績を積んで戻ってきたと。で、法政大学からもう一人入ってますね、サンフレッチェ広島に。もう一人でサンフレッチェ広島に、あ、細谷光平選手。本当だ、細谷光平選手。この選手はユースですね。あー、サンフレッチェユースからの出戻りですかね。あのユースだけのパターン。あー、ユースだけのパターンですね。珍しい、高崎の町クラブみたいなところからサンフレッチェ広島ユース。あー、リゼムの高みたいな感じですかね。で、まあ、マルコス・ジュニオール選手も、我らがマルコス・ジュニオール選手も今シーズンのサンフレッチェ広島で戦うみたいなので、サンフレッチェね、我らがってわけ誰がやどの立場から言うとんねんっていう感じですよね。すいません。ということでね。僕、デジッチ、サンフレッチェ広島、めちゃくちゃ面白かった。え、どんなでした？なんか、青山選手が出てきて、青山選手が顔面パイされる、そういうくだりがあって、で、中野選手とか、あと、誰でしたっけ？もう一人ですね、若手の選手が中心となって、芸をやっていたんですけれども、一番僕、サンフレッチェ広島がデジッチ、面白かったなと思ったので、皆さん、出てください。まだ見てねえや。デジッチ見た方がいいっすよ。サンフレッチェのマジ面白い。見てみよう。なので、まあ、こういったところで、スカートまとめですね、第4回は以上となりますので、もう J リーグ開幕までもうあと数日となっておりますが、今更おさらいしてどうすんねんっていう形ではあるとは思うんですけれども、僕たちもですね、 J リーグ盛り上げていきたいですし、マリノス以外にもですね、どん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 発信していきたいと思っておりますので、引き続きチャンネル登録、いいねの方よろしくお願いいたします。良い収録だと思います。良い収録、長谷部さん、素直、長谷部監督、素直、アビスパ福岡、いつも日焼けが綺麗だよな、長谷部監督、ありがとうございました、じゃないんで、ありがとうございました。